お茶とひとときのコーナーを担当する侍茶人です。今日は手もみ茶を飲んでみます。さあ、こちらが手もみ茶です。ピーンとね、伸びた状態ですごく綺麗に出来上がってますね。手もみ茶ってね、なかなか飲む機会っていうのがないと思うんですよ。で、私これがなんで飲めるかっていうと、実は私が揉んだんですよ。で、今日揉んだものなんですが、その揉んだ様子ご覧いただきましょう。どうぞ。で、この芽はですね、今年の新芽じゃなくて、3年前機械狩りをした新芽ですね。それを使って、揉みました。刈り取ってからすぐに蒸して、で、そのまま真空にして冷凍保存しておいたんですね。するとね、意外と長持ちするんですよね。で、いろんな工程を経てですね、揉み上がるんですけども、これ、揉み上がるまで4時間半かかりましたね。で、それで終わりじゃないんですよ。そこから1時間乾燥させて、さらにそれを、仕上げ加工を施してですね、さらにまた1時間乾燥しました。で、その一番いい状態なのがこちらなんですね。見た感じもね、いいんですが、味はどうなんでしょうか。早速飲んでみましょう。さあ、まずは急須に入れようと思うんですけども、長いんでね、もうこの手のままで一回こう入れていきましょうか。本来はね、急須で入れやすいようにちょっとね、折ったりというか長さカットしたりとかするんですが、手もみの良さっていうのはやっぱりこのピンと伸びた状態、これなんですよね。なのでその状態を生かしたまま入れていきましょう。お湯はね、ちょっと冷ましましょうか。これはどういうお茶がもともとのお茶かっていうことによっても変わってくると思うんですけども、これがね、煎茶なんですよ。なので、あまりね、ぬるくしすぎてもダメかなということで、ちょっと高めの温度で入れてみます。さあ、蓋をして、さあ、うまく揉めてるんでしょうか。ね、揉むことによってね、中のエキスというか、中の成分がお湯を入れた時に出やすくしてるんですよね。なので、力任せに揉むと、あまり良くない成分、苦味渋み成分とかが出やすいような気がするんですよ。なので、優しく揉むんですけども、優しく揉みすぎると形が整わないので、そのあたりがね、なかなか難しいところではあるんですけども、どれくらい開いたんでしょうか。ちょっと蓋を開けてみてみましょう。おお、いい感じかな。では注ぎます。色はいいですね。綺麗な透き通った山吹色をしていますね。さあ、最後の一滴を注いで、ちょっと香りを嗅いでみましょう。爽やかな。さあ、ではいただきましょう。いただきます。煎茶らしいね、刺すようなキレのある、後味、この渋み感がありますね。で、甘み自体はそんなになくてですね、鋭い味の煎茶といったところでしょうか。これはお湯の温度を高めにしてさっと入れてね、シャキッとした味わいを目指すのが美味しいでしょうね。今くらいの温度帯でも十分これ美味しくいただけますね。玉露とは違うので、うまみ甘みっていうのは感じられないんですけども、すっきりとした切れ味が、この煎茶のたまらない魅力ですね。確かね、
この煎茶は、無施肥無農薬で、2年くらい1年くらいかな、1年か2年くらい経った状態で刈り取ったものだったと記憶しておりますね。うん。すっきりとした味わいで美味しいです。なんか手もみというとね、すごく高級なイメージがあると思うんですよ。それはなぜかっていうと、こうやって作るのがね、手間がかかるんですよね。今回もこう仕上げたお茶の葉がどれくらいあるかっていうと、85g ですね。このお茶、85g しかないんですよね。6時間最初からやり始めるともう6、7時間ぐらい経ってる状態です。なのですごく手間かかるんですけども、それで 85g ということは、量が取れないということで、だから希少なもので、値段ももし売っていたとしても高くなると思います。ただ味っていうのはその管理をしたその畑によって味っていうのは変わってくるので、手もみ茶だからすごくうまみが強くて、甘みがすごく感じられるかっていうとそうではなくて、こういう自然的な味、さっぱりとしたすっきりとしたキレのある煎茶っていうのもあるっていうことがまた面白いんですよね。皆さん手もみ茶、飲む機会っていうのは少ないかもしれません。ぜひですね、手もみ茶を作るという機会、そういう風なのが、各地で、この新茶の時期は行われてると思います。なのでぜひですね、皆さんそういう風なのにも参加して美味しい手もみ茶飲んでみてはいかがでしょうか。以上、お茶とひとときのコーナーでした。まもなく9時になります。